こんにちは、はるです。今回はウェービーなパールチョーカーの作り方をご紹介します。卒業式や入学式などフォーマルな装いにもぴったりなアクセサリーです。これは以前初心者のためのビーズリングシリーズでご紹介したウェービーリングと作り方はほとんど同じなんです。あとはボールチップの付け方さえしっかりできれば OK。これも以前動画にしましたが、春流ボールチップの付け方ももう一度じっくり説明します。それでは作り方を見ていきましょう。まずは材料です。パールビーズ 6mm、50個前後、3mm 約150個前後。パールビーズは穴に塗料が詰まっている時があるので、目打ちや待ち針などを使って取り除いておいてください。マルショービーズ2個、ボールチップ2個、ダルマ缶またはアジャスター1個、カニ缶または引き輪1個、丸缶2個、テグス2号約180センチ。実はこの 6mm パールは娘が使っていたカチューシャから取ったものなんです。もう壊れて使えなくなってしまったので、パールだけ取り出してリメイクすることにしました。捨てちゃうのももったいないですからね。もしお家に古いパールのネックレスなどがあったら、それをリメイクするのもいいかもしれないですね。では作っていきましょう。まずボールチップを取り付けます。テグスにマルショービーズを1つ通してテグスの両端を揃えます。そしてボールチップの上から開いてる方ですね、穴に2本のテグスを通します。そうするとマルショービーズがボールチップの中に収まります。このままボールチップを閉じます。ここからビーズを入れて編んでいきます。まず 3mm パール1つでテグスを交差します。そして左のテグスに 6mm を1つ通して右のテグスに 3mm を2つ通します。そして新たな 3mm 1つで交差します。次は左のテグスに 3mm を2つ通して右のテグスに 6mm を1つ通します。さっきとは逆ですね。そして新たな 3mm 1つで交差します。もうあとはね、これの繰り返しです。ウェービーリングに比べたらビーズも大きいので作りやすいと思います。ただ50回近く8の字編みを繰り返さないといけないんで根気は必要になりますけどね。
これを約35センチくらいになるまで編んでいくとこのようになります。最後はパール 3mm で交差してある状態ですね。ここにボールチップを取り付けます。テグスの両端を揃えて、ボールチップの下から角のところですね、2本のテグスを通します。そしてここからが春流ポイントなんですが、片方のテグスにだけ丸小ビーズを通します。丸小ビーズをボールチップの中に収めたら、テグスを2回結びます。潰し玉を使う方法もあるんですけど、テグスが切れてしまうことが多いんですよね。なので私は長年このやり方でボールチップを取り付けています。さらに結び目に接着剤をつけておきます。つけたらしばらく乾かします。接着剤が乾いたらボールチップを閉じます。このようにフックの部分を両方のテグスで挟むような状態にして閉じます。まずは指で閉じられるところまで閉じておいて、それからペンチで閉じた方が楽にできます。で、今ペンチでぐっと押さえつけた時に片方のテグスが切れてしまいました。なのでここではテグスが2本あると思って見てください。ボールチップから出ているテグスをギリギリのところでカットします。この時爪切りを使うとやりやすいです。そしてフックを丸めます。丸やっとこを使って一度倒してから丸めます。ちょっと修正しようかな。この後に通す丸カンが抜けないようにしっかり閉じます。反対側も同じように丸めます。この両方に丸カンと金ぐるいを取り付けます。丸カンを開いて、ボールチップを通して、こちら側にはだるまカンまたはアジャスターをつけます。そして丸カンを閉じます。ペンチで丸カンを挟むときはなるべく広い範囲を挟むといいですよ。もう片方にはカニカンを取り付けます。
これでウェービーなパールチョーカーの完成です。いかがでしたか？シンプルなスーツでもこういうレーシーなチョーカーをつけるとちょっとおしゃれに見えますよね。そしてこんなリングと合わせたり、前回の香水瓶モチーフをパールで作ってイヤリングにすると3点セットにもなりますので、そちらも参考にしてみてください。